聴いていただけると嬉しいです。お願いします。お願いします。ミシーです。お願いします。お願いします。ありがとうございます。火山体とコラボを考えてますので、ぜひ我々の活動も聞いていただけると。聞いてください。お願いします。あ、後ろの方も、あ、ぜひ。きっといいことありますよ、聞いたら。うん、いいです。じゃあ、始めます。はい、録画してます。あ、もうしてる。はい、恥ずかしい。え、これマイク使って喋った方がいいですか？あ、どっちでもいいですよ。皆さんこんにちは、岩手大学卓球部です。ネクスです。昨年度ネクストステップ工房の大賞を取らせていただきました。今日はよろしくお願いします。本日の予定はまず活動の説明、そして経費の説明、それから質疑応答という流れで進めていきたいと思います。説明の前に、私たち卓球部では Twitter や Instagram などの SNS で日々の練習風景や大会の成績、そして地域貢献活動などの様子を発信しております。これらの SNS をぜひフォローしていただけると嬉しいです。まあ、後々フォローしていただけると嬉しいです。それではまず地域交流活動って何をしているの、卓球部ってどんな感じなのということについて説明していきます。我々の卓球部の目的は地域から愛されるチームになるために活動を展開しました。2023年度からネクストステップ工房の公認団体として支援金をいただきながら、卓球を通じた多世代交流の活動を行っております。まずは昨年度大賞を受賞した活動の様子をご覧ください。今年度新たに全7回のイベントを開催しました。それぞれのイベントを通じて人と人とのつながりが生まれ、それが次の新たなイベントへとつながっていきました。2つ目は高齢者と若者の交流の促進です。先日行った雫石駅前町内会の方々との交流では、コロナ禍で薄れていた多世代交流を実現することができました。日頃スポーツレク系ができない私でも、座ってできる卓球バレーはとても良かった。若い人たちと触れ合えて元気をもらったたくさんの嬉しい言葉をいただきました。3つ目は健康増進、生活習慣の改善です。まずは運動を楽しむために卓球バレーを受け入れました。本年度は卓球バレーと指導者資格を取得。
業態の有無にかかわらず、誰もが笑顔で取り組めるスポーツ、来年度からも活用していきたいと考えています。卓球バレーをしてみたいや地域のさまざまな方と交流してみたい、障害者スポーツを経験してみたいという人でも活動に参加できるようになりました。まず卓球バレーとはということで、何だろうと思う人いるかもしれませんが、これは障害のある人も一緒に楽しめるインクルーシブスポーツです。そこに展示してある卓球のラケットやサウンドボールもあるんですけれども、そのものを使ってプレーします。障害のある人からお年寄りまでというのは、この卓球バレーというスポーツが持つスポーツ特性として、ルールが簡単で誰でも取り組みやすいということがあります。卓球バレーの基本的なルールです。6対6のチーム制で、卓球台の周りに置かれた椅子に座ってプレーをします。ラケットはこの木の板、長方形の木の板を使って、そこにも置いてありますが、木の板を使ってプレーをします。ネットの下をサウンドボールを転がして打ち合います。バレーのルールと同じように、3台以内に相手のコートに打ち返すような競技です。これは高齢者と交流した時の様子で、先ほどのあったように、座りながらわきあいあいとした雰囲気で楽しんでお話しています。でこちらは岩手県の代表チームのアスレクトというチームがあって、全国1位の実績を持つチームなんですが、その方々と交流した時の様子です。結構これは、動画流れてないんですけど、こうバチバチ打ち合うような形で激しい戦いが行われておりました。はい、活動についてです。今のところ定期の活動というものは設けていませんが、イベントがある時に募集をかけるので、都合が合うイベントのみ参加していただけると嬉しいです。年間スケジュールです。こちらは昨年度のものなんですが、4月にサオリア新刊、これは部活としてのサオリア新刊があった後に、6月に企画書を提出して、ネクストステップ公募の認証団体となりました。それから去年は7月に有名な卓球選手をお招きした企画講習会を開催しました。その後8月卓球バレーの指導者養成講習会、これは、指導者としての資格を取るための講習会を開きました。その後もいろいろ活動、交流活動をしていきました。で今年度の予定はまだ決まっていません。年間スケジュールはこれは昨年度の通りなんですけど、これがこの通り行われるとは先ほど今年度の目標です。今年度の目標はさらなる交流活動の促進です。卓球といえば温泉卓球を想像する方も多いかと思いますので、温泉施設の利用者との交流活動や沿岸地区での災害公営住宅で卓球バレーの交流会、こちらに関しては三陸委員会などさんともコラボしながら進めていきたいなと考えています。また高齢者デイサービスでの卓球バレー交流会や地域のお祭りイベントでの体験会などを開いていきたいと考えています。どう詳しく知ろうということで、経費を説明していきます。基本的には無料で、ネクストステップ工房様から支援金をいただき、そのお金を交通費や養育費などに充てるため、基本的に自己負担はありません。集合場所までの交通費や活動先での食費などは自己負担となっております。気になったことがあったら、その後あそこのブースで座っておりますので、何でも聞いてください。最後に、改めまして SNS で活動の様子を発信しているので、よければぜひフォローの方をお願いいたします。以上で説明を終わります。今年度の参加をお待ちしております。ご清聴ありがとうございました。